タロスチャンネル始まるよ。皆さんこんにちは。おはようございます。こんばんは。はい、今日はタイヤ交換をしていこうと思います。急遽雪降ったんで実家に来てタイヤ交換しようと思います。はい、まずねあいつを下ろしてタイヤ交換履き替えるんですけど、はいはい、やりますか。はい、お願いします、はいはい。まずお片付けからだね。はい、こう周囲のね、これがね、下ろそう。はい、重いんだよね。わかる。おいしょ。あ、なんか乗っかってた。わ、きったねー。ほこりかぶってる。よし、よし。でこれをね、全部ね、下ろしたいと思いますんでね。はい、はい、了解です。現在ね、タイヤ下ろしてますけど、はい、パパ目線ですね、はい、まずこっからタイヤを下ろすことから始まるんで、最後の一歩ですね。うん、そうそう、よいしょ。はい、タイヤを下ろしました。はい、ポンポン下ろしましたね。はい、でね、はい、そういう内容の、はい、私のタイヤはですね、はい、見えるかな。あ、見えます。こうブリヂストンのブリザックですね、うん、ブリザック VRX2。見える？見える。サイズがね、195、65、15ですね。はい、ね、もう古いんですよ、これも。ほら、17年製だって、だいぶ古いね、もうね。17年、全部結構長く履いてるもんね。うん、履いてる。で、目はですね、あ、これですね、これがプラットフォームですね。はいはい、これ見えますかね。見えます。はい、結構まだあるね。そうだね。うん、待って、じゃあこれが今のところ一応前、前、後方、はい、あ、これも結構あるね。あるね。あ、これ前、はい、全部前になるんじゃね。これもあるの？これ前。前そうだね。あ、これ後ろ。あ、これは後ろ。うん、はい、じゃあこ今年はこっちが前。はい、後ろがこっち、はい、でね、ホイールのサイズはね、15×60、はいはいはい、隕石45、はい、お、これブリヂストンのホイールなのかな。B って書いた。ね。これ B って書いてない。うん、これブリヂストンの B ですよ。ほら、これ。あ、そういう意味。これ覚えて。この B。はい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 。この B、はい、この形。うん。うわ、なんじゃこれ。汚い。この B。ね、はいはいはい、よし、やっちゃいますか。はい、これからねタイヤの空気圧を補充しようと思いますのでね。はい、でいつもね、あの
空気圧を補充して220か230入れてるんですけど、はい、この一冬越したらどこまで抜けてるか、うん、ちょっとね、保管で抜けてるのが190ですね、はい、ということは結構保管してる状態でエアは抜けてるってことですね、はい、お、まあ大体220か230でいつも入れてるんで230、はい、入れておきます。これもう古いんでね。面白いハプニング。入れてるのに全部抜けました。こりゃ抜けるわ。寿命か、避けてる避けてる、はい、これなんか貼り付いてあったっけ、うちテープはなんかあるかな、あの普通のあれならあるかも、はい、少々お待ちください。はい、ちょっとね空気のね入れるものがこれ見て大変なことになったんですけど、応急処置したけどこれも使えません。はい、これ補修した部分のゴムが劣化して破けて、うん、もう全てから空気漏れして、うん、大変、何年使ったかな、うん、まあ、結構使ったんで、そうだね、うん、もうね結構やばかったもんね、ボロボロだったのでね、ボロボロだった、もう寿命でした、はい、これなくなんだったんですけど、はい、終わって、はい、そうね、タイヤ終わりましたね、うん、はい、タイヤね、こうやって一応交換終わりましたね、前と後ろ、はい、あ、よかった、終わりました、なんとかなんとか終わりましたね、まあ、ハプニングがあったんで、はい、で空気入れが使えなくなったんで、うん、はいはい、まあ、スタンド行って、はい、ちょっと入れてこようかな、そうですね、思いますね、はい、あとで、はい、最後に、うん、あのトルクレンチで、うん、トルク管理して、うん、終わりです、そうですね、はい、これで今年の作業はもう一個ぐらいできたらいいんだけどな、そうだね、もう一個やりたいなっていうのがあるんですけど、それがちょっと天候次第でね、はいはい、微妙なんですよね、はい、まあ、天候次第でやろうかな、はい、って感じですね、はい、はい、ということで今回のねタイヤ交換は、はい、ハプニングがありの無事に終わってない無事に終わったような、はい、はい、って感じで終わりました、はい、はい、ではご視聴ありがとうございました、ありがとうございました。